しっとり感もあるしブリッと感もあるし味が濃いというか美味しいですね。ありがとうございます。これはおだしなんの？あ、そうですね、かつおだしですね。かつおだしすごい濃厚。すごいの方よかったです。のりバターとかけて初めてです。私よね。自家製ですよね。自家製です、自家製です。バターっていうとでもなんか勝手な偏見で邪道みたいな、寿司屋がバター使うのかみたいな。本当よね。でもいっちゃうね。いっちゃいますねこのネタ札というかこれを入れたのはこだわりですか？やっぱ昔っぽいお寿司屋さんでいい。あで昔の人ってこうやって漢字を当て字で遊んでたらしいんですよ。で今木札あるところとかはインクを使ってるんですけど、はい、昔は墨を墨汁使って書いてもらってたんで、これを墨汁使って書いてもらってるんですよ。でわざとこうやってにじむようになってるんですね。今はインクを使うからにじまないらしいです。あとなんか実体が可愛いですね。ムチムチで美味しい。数の方やばいわ。このポリポリ食感。てかこの天井の高さとかもそうなんですよ。天井が低いんですけど、はい、めめっちゃ測りまくって圧迫感のない空間で、昔の家の日本家屋の寝室って2メートルぐらいなんですよ。でこれも2メートルぐらいなんですけど、で2メートルで圧迫感感じるパターンと感じないパターンがあるらしくて、これで多分そこの天井にライトがいっぱいついてたら圧迫感を感じるらしいんですよ。でもちょっと薄暗くなってて後ろが間接照明とか、この椅子が赤いシートとかだと下の方に目が行くらしくて圧迫感を感じないんですよね。だからこれ考えてる時は寝れなかったですね。今は完全奥さんとお二人で。そう、多分雇わないですね。もうご夫婦で。なんでガリそのお酢で2種類に分けて出してるんですか？これ丸の内の頃からだけど、はい、江戸前寿司系ってこの酸っぱ酸っぱい方が多いじゃないですか。でガリってもともとそういうものなんで、殺菌と口直し、酢の酸っぱさと生姜の辛さが入ってるんですよ。加熱全然しないんで、加熱しちゃうとその殺菌効果がなくなっちゃうんです。じゃあちょっとこの甘めの感じのやつも作って、でまあ色が違うじゃない分かりやすいじゃないですか。
そうですね。おかわり率どっちが高いとかあります？おかわり率は赤酢の方がまあ食べやすさはこっちの方が切れ味がすごいですね。酸っぱ酸っぱいから酸っぱ酸っぱい。いやそれガリ食ってる感ありますね。柔らかいというかソフト系ですね。あ、そうですね。ソフトに溶ける感じ。いやこれ皮を剥いでないやつってことですね。あ、そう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 。だから青いですね。でこれ皮剥がない。なんで今回のイワシはいわゆる一本切りなんですか？基本一本切りだね。一本切り。性格も性格もトースみたいな貫く感じですね。油めっちゃあるんですけど、ちょっと青魚感がいい意味であるというか、まあ酢で締めてその後醤油でつけるんだけど、エッジがありますね。すごいキレがあるというか。あ、酸っぱいからじゃないの？これもちょっと長めに酢につけちゃってるんだよね。でこれ結構塩味も強いですね。イワシでこれ25分ぐらい塩やって、その後20分間ぐらい酢につけて、最後ちょっと醤油に振りください。肉厚でした。大人の味わいというか江戸前寿司。あんま見たことない色してますね。白いマグロがなくなった。溶けるよね。勝手に溶けてた。カマトロと蛇腹の境界線なんですね。そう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 。ユートピアいいね。ほんのり炙ってるから、半生感がある。はい。一発目についた職業が内装業者なんですよ。ちょっとは携わってたんで、まあ、全然できないですからこんなのは。あとはいろんなお寿司屋さん行ってあいいなって思ったのとかを言葉で伝えたり、一番大工さんに伝えてたのは現代のお寿司屋さんみたいのじゃなくて昔ながらのお寿司屋さんみたいのをちょっと高級バージョンで作ってもらいたいってずっと言ってたんですけど、大工さんがもうそれが一番難しい。佐野さんが言ってる例が出てこないの全く。だからもう全部大工に口で説明するんですけど、大工は全然寿司屋行ったことない、僕は建築がちょっとしか分からない。だからもう全然分かんないんですよ結局。だから大工さんとも一緒にお寿司屋さん何軒か行ったり、それ一緒に行きましたもんね。はいはい、あと天井とかはその大工さんからこういうハスにしてやったらいいじゃないですかっていう提案があったので、あとはまあこういうのでやっぱ昔ながらの感じと、あの上の看板もあってかっこいいですね。ちゃんとあれめっちゃいいな。現代と昔ながらの融合っていう感じが本当に一発で俺のお店とかね。
いやカワハギやっぱ今の時期出ますし、毎年いただいてすごい美味しいんですけど、史上最強の食べ応えのカワハギですね濃厚だな。夜は基本もう1回転なんですか？今1回転1回転。ワンオペだったらワンオペっていうか大変ですもんね。でお昼もやってますよね。今やってんの？でもお昼は基本握りだけ。基本は、はい。茹で置きいかないぐらいのちょっと冷ましてる感じですか？茹で置きしてそれは温めてる。なるほどなるほど。温めるっていうのはその蒸すんですか？お湯ですか50度のお湯に入れて、もう本当それ以上火が入らないように。なんでこの芝公園ってこのエリアにお店出されたんですか？港区だけどあんま港区っぽくないっていうそうですね。ぴったしだと思います。なるほどあんまり周りに競合がいないって言ったら変ですけど、あんまこの辺でその寿司屋ってないエリアにそう結構個性的な場所出されたんだな。そうね。全部の部位ですか？赤身も中トロも大トロも。赤身中トロ。でもこれだけ入ってでこれ一番最後に出るじゃないですか、めっちゃ軽いっすよね。油あるけどさらっとしてる。うまっ、うまっ、サックサク。赤がやばい。美味しいですよね。
シャリうまい。思ったより酸っぱくないですね、単体で。馴染んできてるのかもしれないけどね。ほんのり醤油と梅とか。シャリだけ食べたら丸の内の方が酸っぱく感じるような気がする、自分的には。This is スミイカ。小さめのパキパキ系をね、歯切れのいい。これ一匹で何貫取ってるんですか、一杯で。これ4。あ、4取れるんだ。うシンプルだけどなんか書いてるか。これ半身ですね。半身。結構もう今でっかい。小肌うまいですね。なんかああっさり、なんか締まってるけどあっさりっていうか。新イカってなんでこんな食感なんですか？なんか結構新イカってトロトロするというか、ちょっとボソッとしちゃう。これは俺結構煮物系全部そうしちゃうんだけど、一発目めっちゃ強い沸いてる状態のところにイカ入れて、なんか形がしっかりしたら火弱めてゆっくり火を入れていくっていう。ハマグリとかも沸いてるところにボンって入れて一回火が落ち着くじゃないですか。でそこですぐ火を落としちゃうと低温調理っていうか、なんかヌルヌルしたようなハマグリになっちゃうから、ある程度ハマグリの周りがちょっとしっかりしてきたなぐらいの時に火を落としていって、そこからめっちゃゆっくり入れていくっていう。何でこの味は？煮汁は酒、醤油、みりん、白皿。温度の方ですね、どっちかというと。だと思うんだけどね。変なスミイカみたいなちょっとパキッとあー感が最初あ確かにそうって、でもなんかちょっととろっとしたとこもあったり、爪がそこをこううまく流れてきたりとか。ありがとうございますこれは追加じゃなくてぜひ一軍に一軍に入れてきゃよかったよね。なんでこんな口どけなんですか？これサイズ感的にめっちゃ脂が乗ってるっていうサイズじゃないから。ないですよね。ちっちゃい目ですもんね。ちっちゃいけど、まあ、一応脂が乗ってるものを選んできてるんですけど、これアナゴはやっぱ油っていうよりこのアナゴの香りを大事にしたい派だから、やっぱ油が強いと絶対香りなんて感じないでしょ。だから油のふわふわ系は求めてないんですよね。この爪すごいですね。こってりの黒蜜なんか蜜感がすごい。ちょっと焦がしてるのね。カラメルソースみたいな。ビター感的なね。佐野さん、アナゴのどんなところが好きなんですか？いっぱいネタある中で昔からアナゴ大好きって言って結構出すじゃないですか。まず俺はね、爪が好きなんだよね、多分ね。どこが好きっていうのはちょっと分かんないけど、でもやっぱアナゴの香りがある方が好きですね。油が乗ってるっていうよりは。ちっちゃい頃からもう自分の母親と回転寿司行ったらアナゴばっか食べてたんで、だからお寿司屋さん一番最初入った時に一番おろしたかった魚はアナゴで、今でももちろんサイズもそうですし、アナゴ屋さんに開いてもらうってことはまず絶対しないです。自分で全部さらってます。それをやるために寿司屋になってるんで。いや、佐野さん、今日ごちそうさまでした。ありがとうございます。全部美味しかったんですありがとうございます。僕はなんかまず空間が現代感あるけど昔ながらの寿司屋感とカウンター感というか、佐野さんが結構頭の中含めて設計を設計ほぼ室入れてないご自身でされたという、はもちろんおつまみも美味しいですけど、はいやっぱ佐野寿司さんやっぱ握り食べてなんぼだなって、ありがとうございます。やっぱりこの食べ応え、はい、やっぱお寿司屋さんだからお寿司をメインに持っていきたいっていうのがありますね。だからやっぱちょっとつまみはなんかちょっと変わったっていうか珍しいっていうか、ものを出したいな。僕もお酒飲むんで、はいお酒が進むような感じの
ただその和食屋さんみたいな調理法に偏らなくてお寿司屋さんっぽさはちょっと残ってるんだけどちょっとなんか新しいじゃないけどあんま食べたことないものとかを出したいなと思ってるんですよ。海苔バターとかありましたもんね。そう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 、はいまあ、せっかくねお寿司屋さんに来てるんで、まあ、お寿司の前のつまみはちょっと面白い感じなと。握りはでもやっぱ王道って感じですね。古典かける王道みたいなクラシックな感じで。イクラとかああいう感じのちょっと珍しいのが1個入るだけでやっぱお客さんの感覚もちょっと変わってくるっていうか。本当全然正直まだ5貫ぐらい食べれるぐらい食べ疲れしてないのでありがとうございます。美味しかったですね。シャリはでもだいぶ皆さん美味しいって言ってくれますね。あんまりないシャリだと思います。あ、そう。でまた季節変えてオープンまだ1ヶ月ですけどでも多分速攻焼き取れなくなると思うんですけどまた来させてください。ありがとうございます。今日ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。